本日は、この前ちょっとね、レッスンに行ってきました。で、ラフマニノフの鐘を結構前に出したんですけども、鐘というか、神曲紹介しますって。で、かなり好評だったんですけども、あれから、だいぶ演奏が変わりました。というわけで、まあ、そのラフマニノフの鐘っていう曲を、まあ、もちろん CD に入れる曲で今しっかりと練習してるんですけども、結構、前回と演奏が変わったので、ここにご報告をさせてもらいたいなと思います。そして、どのくらい変わったか、皆様、ぜひコメント欄で、感想を書いてみてください。それでは早速、楽譜を出していきましょう。よいしょ、ラフマニノフ。おててでか、体でか、顔でかでか。そう、ラフマニノフは巨人でした。まあ、というわけで、ラフマニノフをやっていきたいんですけども、何が変わったかっていうと、音の出し方。前の時は、このぐらいだったんですけども、もっと行っちゃってって言われて、いいんですか先生って言ったら、行っちゃいなさいって言ってくださったので、もう、このぐらい行きたいなと思います。まあちょっとこんな感じで変わってきました。ですのでそれがどのくらい変わったか、皆様も聞いて楽しんでみてください。まあ、例えば、ここら辺が、この雰囲気で繋がるように。まだちょっと弾けてないんですけどね、これ難しいから。このフレーズになるようにとか、まあいろんな細かいことを教わったわけです。ちょっと弾いてみましょうか。弾けるところまでね。もっと鳴らさんとダメでした。もっと肺響きのある体の芯からビヨーンっていう音をもう一回。あ！精神統一。
ちょっとね、ここら辺からちょっとアドバイスをもらったんですけど、まだ自分のものにできてなくて、ちょっとここから聞きたいと思います。で、ちょっと変わったの分かります？これがずーっと続いてる。しかも不気味な音でしょ？前までは、こんな感じで、まあ音で表現してたんですけど、音と勢いで。でももうそれを、恐ろしさ。表現したくて今ちょっとね練習してて、これ結構僕の中でだいぶ変わったところだったので、まあぜひみんなにここを聞いてもらいたくて今日の動画撮ってるんですよ。もう一回だけお願い、いいっすか？どうですか？だいぶ雰囲気変わったんじゃないかなと思います。その、ここはだいぶ綺麗になってきたんですけども、まあまだまだ改善点はあります。ここら辺が繋がらなくなる。こういう時の練習は、ゆっくり指の位置を確認しながら。みたいな感じで弾いてみてください。
な感じで教えてもらいました。まあこの違いが分かってくれた方っていうのはね、本当に嬉しいです。っていうのも、まあこれよりもさらに研ぎ澄まされたもっともっといいものが僕の、9月のレコーディング予定で、まあ今年中に出す予定の CD にこの曲も入ってるので、そのね、どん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 研ぎ澄まされていって、その最高状態を CD に僕は持っていくので、まあそれも含めて楽しみにしてもらえたらなと思います。というわけで、どうでしたか？この違い、わかりましたよね？わかりましたよね？もっともっと研ぎ澄まされて、もう最高、最高級の、もう今までないぐらいの CD をまたさらに目指していきますので、常に年に1枚は、もう自己ベストのフォルテを更新していくっていう形でね、CD を人生に残していきたいなと思ってるので、今後ともお願いします！頑張ります！ここまで見てくれてありがとうございました！それでは！見てくれてありがとね。よければグッドボタン押してて、なんならチャンネル登録してね。ゴリマッチョ、ウソマッチョ、マッチョマッチョマッスルボーイ、マッチョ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 。